大型で非常に強い台風9号は午前11時には長崎県五島市の南西およそ300キロにあって、1時間におよそ20キロの速さで北に進んでいるとみられます。中心の気圧は940ヘクトパスカル、中心付近の最大風速は45メートルです。現在県内のほぼ全域で風速15メートル以上の強風域に入っていて、今日夜の初め頃から夜遅くにかけて九州北部に最も接近するとみられています。現在佐賀、小木、白石、鹿島、多良、唐津、玄海に暴風警報が出ています。また今日夕方から海上を中心に非常に強い風が吹き、唐津の沿岸海域ではうねりを伴った大しけとなる恐れがあります。予想される最大風速は唐津地区の沿岸の海域と有明海で23メートル、最大瞬間風速は35メートルです。また大気の状態が非常に不安定になるため、局地的に雷を伴った激しい雨が降り、明日にかけて大雨となる見込みです。1時間に予想される雨量はいずれも多いところで北部が50ミリ、南部が60ミリです。また今日午前6時からの24時間では北部で150ミリ、南部で180ミリと予想されています。気象台は暴風や高波、高潮、土砂災害に警戒を呼びかけています。